わあ、すごすぎる。フォイルボードのエクストリームスポーツと釣りのリラックスタイムを同時に楽しむなんて、これは間違いなく水中毒者の新たなレベルだ。本当に参りました。普通の人はフォイルボードでただ水上を楽しむだけなのに、彼女はバランスを取りながらルアーまで投げて釣りをしてるなんて、二つのスキルを同時にこなしているのに、まるで芸術のような滑らかさ。魚を釣りたいのか、それとも核の違いを見せつけたいのか、どっちなんだろう。